はい、皆さん、こんばんは。ですね、現在、深夜の4時半ですけども、ちょっとね、深夜の4時半なんですけど、めちゃくちゃ寒いですね。今日、2月10日、気温がなんかマイナス3度とか、今現在の気温がね。で、ちょっと外にね、このね、今日紹介する宝の缶チューハイのライムなんですけど、外に出しといたんですけど、だいぶキンキンに冷えてます。でですね、こちら、これかなりレアなチューハイでして、まあ、多分皆さん見たことないと思うんですけど、これ実はですね、このちっちゃいんですけど、缶がね、250ml。実はこの缶のちっちゃいバージョンしか売ってないんですね。このライム味と、明日紹介する予定の、プレーン味ですね。はですね、このちっちゃいバージョンしか売ってないという。なぜか。350ml のやつも売ってないという感じなんですが。アルコール度数7%、果汁が3%ね。ちょっとね、深夜なんでね、声控えめにいきたいと思います。こちらですね、どうやって手に入れたかというと、まあ、普通にですね、ケースで買いました。はい。ケース買いをした感じですね。楽天だったかな。楽天でね、もうどうしても飲んでみたくて、これ、タカラの、ところに電話してですね、どこにあるか聞いたんですけど、どうやら新潟市内、違う、新潟の市内とか、俺の住んでるあたりには全く置いてないということで、ですね。まあ、仕方なく、じゃあ、買うかってことで、ケースで買ったんですけど。はい。11種類の樽貯蔵熟成酒と、スミロカ水と、シチリア産の手摘みライムを使用ということになってます。原材料が、焼酎とライム果汁とレモン果汁、あと、レモン果汁と糖類と香料と酸味料と酸化防止剤、過去ビタミン C となってます。元祖辛口。これレモン果汁も入ってるんだな。まあいいや。じゃあ、かなりレアな。ね、チューハイなんで、多分めちゃくちゃレアだと思います、これ。飲んでいきたいと思います。乾杯。あ、ほのかに甘い。だから、チューハイと。ほのかに甘いですね。ああ、うまいわ。なんか美味しい。まあ、ちなみに、この宝缶チューハイシリーズは、レモンとグレープフルーツとライムとプレーンの4種類ありまして、まあ、レモンは大体どこでも売ってるんですけど、グレープフルーツとライムとプレーンに限って言うと、ほぼ全く売ってないんですね。でですね、俺も飲んだことなくて、で、グレープフルーツはですね、割と近くのところに、まあ、新潟市内だったんですけど、新潟市内に置いてるということで、
新潟市内の山屋に行って買ってきたんですね。はい。買ってきて、3本ぐらい買ってきて、まあ、また今度、ね、動画あげますけども。こちらね。美味しいですね。このね、樽貯蔵熟成酒っていうのは結局のところ、これは焼酎の、こちらですね。おそらくこの純というやつをベースに、こちらもね、熟成酒。11種類の樽貯蔵熟成酒。ちょっと言えてないですけど。これもね、11種類の厳選樽貯蔵熟成酒を13%使用って書いてあるからね。多分これなんですよ。純を使ってるんですよ。だがしかし、やけに高い。これ確かケースでね、24本入りで、いくらしたんだよ。3500円ぐらいしたんだよな。ケースでね、3000円ぐらいか。3000円ぐらいしたんですよね。確か、いや、3500円ぐらいしたか。送料込んで3500円ぐらいしたんですよ。だからね、140円ぐらいするんですよ、一缶。一缶。高いでしょ。これさ、ちっちゃいやつだよ。250ml だよ。それなのに、140円ぐらいするってすごいよね。高い。だからできれば、ケースで買わないで、単品で欲しかったんですけど、どこにも売ってないんで仕方ないなと。いう感じでございます。ああ、でもやっぱり、あれだわ。うまいわ。なんかね、焼酎のね、甘みがね、非常に感じられる。缶チューハイ。うまい。普通にうまい。でもね、なんでこのちっこいのしか売ってないんですかね。っていうか、売ってないんですかねっていうか、そもそも店にほぼ置いてないっていうのおかしい。もうだから売る気ないだろうって。感じですけどね。なんでこの 250ml のやつしか売ってないんですかね。あんまりやっぱ人気がないのか。わかんないですけど。ああ、でもやっぱ美味しいね。なんか、はあって感じ。やっぱね、甘さがね、焼酎の甘さが感じられる。
美味しいな。あんまり甘くない。ただ若干甘いですね。ちょっと甘いけど、まあ、うん。まあ、これぐらいがちょうどいいかな。うん。甘さ的にね。アルコール度数 7%。まあ、8% ぐらい欲しかったな。この値段からするとな。やはり。美味しい。美味しいっすね。いやーでも今日はめっちゃ寒かったね。今日っていうか昨日ね。だってさ、最高気温1度でさ、まあ、多分 あの今日もそうなんですけど、最高気温1度でさ、おかしいよなと思ったもん。まあ当然地面は凍ってるし、最高気温1度だから、ほぼ、ね、それ以下なんですよね。ずっとね。ああ。やばいよね。さすがにね。だから仕事中もさ、俺のところの仕事さ、寒いとこなんだよ。基本的に食品会社だから、暖房とかつけてないんですよね。だから、普通に部屋の中が12度ぐらいかな。12、3度ぐらいのさ、ところだからさ、寒くてさ、寒くて足冷え性だし、冷え性だから冷えてさ、きつかったわ、今日は。今日はて、昨日はきつかった、本当に。寒くてさ、本当に、勘弁してくれよって。多分、今年一番冷えたんじゃないかな、昨日な。まあ、多分今日も同じぐらい冷えるんだろうけど。ねえ。うん。美味しかったです。缶チューハイ。ライム。ね。うん。まあ、これは普通にあれだろう。まあでも、五つ星にするっていうのもなんか、値段的に見るとな、やっぱ五つ星はちょっと厳しいだろ。五つ星は少々厳しいだろうね。まあ、値段。コクはそんなにないでしょうね。甘み、それなり。香りも、まあ、それなりにね、まあ、四つ星でいいんじゃない？うん。すごい美味しかったですね。これはね。はい。ということで、ご視聴ありがとうございました。